どうもシュンシュンです。今回はねホライゾンの裏技を一つ紹介したいと思います。これをね覚えれば最強になれると、そういったね裏技です。ではやっていきたいと思います。皆さんねアビリティ使うときどうしていますか？敵と戦うときだと思うんですけど、こうやってレレレしてると思うんですよ。このレレレ、結構ねこれも強いんですよ。結構当てられないけど、たまに即死することあると。このねレレレ前に弱体化入って結構被弾増えました。なんですが、実はこれあることをするとほぼほぼ被弾をねなくすことができます。それは何か、アビリティ炊きます。こうね円を描くようにしてください。こうやって円を描くように、これマジで食らわないです。本当にくるくるってね、くるくるってやってあげると本当に被弾が減ります。ただのレレレはね結構みんな対応してくるんですけど、このレレレマジで当ててこないです。レレレって言わねえのかな、これこのくるくるって言えばいいか、このくるくる本当に当たんないです。ぜひ試してみてください。戦闘中にねこう打ちながらくるくるするのは結構難しいと思うんですよ。こうなっちゃうから、これどういったままに使うか、めちゃくちゃねダメージ食らってしまったと、こう減ってしまったと。で回復するときにぜひ使ってください。くるくるしながらね敵に当てるのは結構至難の技なんで、敵の攻撃をマジで受けたくないときぜひこれ使ってください。こうやってやってくるくるしながら回復ですね。くるくるしながら、これマジで強いです。マジで被弾しないです。このくるくるしながら回復と、本当にこれ強いです。ぜひやってください。正直ねこのくるくるやった時プレマス隊とかに結構俺吸収されちゃう、まあ上振れっていうのかしちゃうこと多いんですけど、ですら死なないです。そんぐらいこのくるくる当てづらいです。俺も正直殺されたらかなりきつい。敵が特にこういうとこにいる時にくるくるされると本当に当たんないね。上に飛んでるやつに対してこうやって合わせないといけないからガチできついと思う。俺は本当にこれやってる時は死んだことないです。なんならたまに無傷だったりするプレマス隊なのに。そんぐらいねみんな対応できないね動きですね。ぜひぜひやってください。はい、ということでね見てくれた方ありがとうございます。今回紹介したのはホライゾンアビリティのね裏技でしたね。みんなは普通レレレしちゃうと思うんですけど、くるくる回るとマジで強いと、そういった裏技でした。ぜひ試してください。マジで被弾減ると思う。俺はこれやると即死するんだけど、くるくるした時は本当に死なない。ぜひぜひ試してください。ではねこの辺りで終わりたいと思います。チャンネル登録高評価通知をオンにしていただけると嬉しいです。スイッチでね毎日生配信していますので、ぜひフォローしていただけると嬉しいです。お疲れ様です。じゃあまたねー。